はようございます。朝コーヒーを入れようと思ってお湯沸かしたんだけど、コップを車の中から下ろしてなくて、朝コーヒーはお預けで、朝ごはんからまたこちらきのこのクリームスープパスタ、これ食べます。ちょうどお湯も沸いたので、熱湯を入れたらすぐに15秒ぐるぐる混ぜる。よし、こんなもんかな。3分と待ちます。よいしょ、できたかな。うん、いい感じ。うん、おいしい。今日は風もなくて天気も良さげなので、ちょっと暑くなる前に早めに帰ってと思います。なんか急に思いつきで今回中堂屋まで来たんですけど、のんびり過ごせてよかったかなと思います。完食。平日キャンプをするようになってよかったなって思うのが、いつも混んで入れないようなところでもなんかスペース確保できてキャンプできるのが一番の収穫かなと思います。ただずっと去年は仲間と一緒にねキャンプすることが多かったんで、その辺ちょっと寂しいなって思うことはありますけど、まあ一人の時間も大切なのだなって今回感じました。一人でいたら誰も話しかけても来ないので、それなりに安全は確保できてるのかなって思います。あ、次はどこ行くかな。荷物も半分以上片付けて、あとはテントと焚き火台を
サマスの松だけです。荷物はこのリヤカーを引っ張って車まで運びたいと思います。私の体力にちゃんとつけるかどうか不安ですけど、行ってきます。撤収完了。あとこの荷物を手で持って帰れば終了です。時刻はまだ9時前なんですけどね、ちょっと早めに帰ってお家のこともしたいと思います。次はちょっと来週出かける予定があるので、それも動画に撮れればいいなと思ってます。それではまたお会いしましょう。